いろいろありながらもようやく後編まで回ってまいりました中条とかなりやば、ゲストは中島幸、太郎さんでございます。今気づいたんですけども、中島幸太郎さんというお名前についてですね、もともとはひろゆきさんというお名前で、されておられて、幸太郎さんっていうお名前に変わったのは、うん、僕最近なんですか？そうです、2年前ですね。そうです。まあ、僕らの本拠地吉祥寺にあるんですけど、はい、特に全身座劇場というのがありまして、はい、で今もなくなっちゃってるんですよ、でその全身座劇場が最後だっていう時に、はい、三人吉座という歌舞伎をやって、はい、それをね若手でもやりたいっていうので、はい、若手公演をやったんですよ、はい、それが全身座ネクストっていうんですけど、はい、それをやった時に僕主役をやったんですよ、はい、で、その時にじゃあこれがいいきっかけだと思って、名前を変えて幸太郎にしたんです。で、矢野も福光屋にしたんですよ。あで、福光屋っていうのは僕福井出身で、はい、あわら温泉なんで、まあ、福井の温泉で福水なんですけど、あ、まあ、それだけじゃないんですけど、でもそれを福水屋って読ませるところがちょっとミソなんですよね。はで、僕本名は中島ひろゆきで、はい、まあ、ひろは幸太郎の子と一緒なんですけど、ゆき、はい、は幸せじゃないですか。ひろゆきが幸太郎になったのでちょっと幸せ、幸が一個なくなっちゃってるんで、それは屋号の福水屋で福を補おうということで、屋号、はいはい、を福水屋にしました。はい、じゃあ2年前お芝居見に行ったら、うん、ね、福水屋みたいな感じのかけてください。繁盛かかるわけですね。そうです、お向こうをそういうふうにかけてください。はい、これもご自分で考えられた。そうなんですよ。別に僕は歌舞伎の筋でねこう来てるわけじゃないんで、はい、自分で屋号も作りましたし、はい、ただね、改名ってね、タイミングとね、うん、そのどんな名前に変えるかって結構やっぱ考えるんですよ。そうですよね。っていうのはね、僕の先輩で、はい、結構年配の先輩なんですけど、はい、名前を変えてね、活動してたら、はい、地方行った時に、あの人死んだって言われたんですよ。いやいやいや、名前変えていますよって言ったら、あ、まだ生きてんだって。だからそうはなりたくないなと思って、僕も中島博之で21年もやってきたんで、はい、いきなり全然違う名前にしちゃったら、あいつ辞めたんとかね、はい、言われるじゃないですか。だから中島も残して、ひろゆきのひろの字も残して幸太郎にしました。はは、ということなんです。はい、ありがとうございます。はい、この改名ってなんかそういうね、なんか名前で商売するというのにとっては結構勇気のいるタイミングですよね。そうです。でもやっぱ若手だけでね、三人記者やれたっていうのは、うん、まあそれは先輩と比べると下手だったと思いますけど、やっぱり若手だけでね、そういうふうに大きな株先にチャレンジできたっていうのは嬉しかったです。だからやっぱその時に、だから僕だけじゃなくて、ね、あと2人一緒に名前変えてるんです。あ、そうなんですか。だから3人同時に変えて、はい、やったんですよ。改名の反響っていうのはなんか、あ、やっぱね、もともとその友の会っていう全身座のファンクラブみたいな感じですけど、うん、そこの人にはこれ本当だっす、すっげえドス強いですね。でしょ、なんかがっつり一口飲んだらで、ファンクラブの人には前から屋号、名前はそのままでもいいから屋号をつけろと言われてた。呼びたいと。そう、だからどうしても作品中にやるときに中島って声をかけるよりも、なんとかや、福水やってかけた方がやっぱりかけやすいし、雰囲気も出るし、屋号を作ってくれと、はい、ずっと言われてたんですけど、屋号だけ作るのかなってずっと思ってて、だからもうしびれを切らして、その人なんかもう中島屋って勝手に書いてたんですよ。中島じゃ中島屋、いや違うんだけどと思いながらでね、京都のお客さんなんか僕、はい、福井出身だから勝手に越前屋って声かけてたんですよ。そこまでもう、そうそう、暴走してたわけです、みんな。そうだから、あ、これはやっぱちょっと自分でちゃんと決めた方がいいやと思って、うん、で福水屋っていうのを作ったんですよ。出ないといろんな人に迷惑かけますからね。そうですね。分かりにくいですもんね。そうそう、そうなんですよ。ありがとうございます。まあ、そんな感じでね、まあ、前身の中核俳優として本当に多方面の活躍をされているわけですけれども、まあ、舞台以外にも、まあ、テレビのドラマ、はい、まあ、等々にもいろいろ出演されているので、ちょうど今から15年前に時を巻く人、はい、古いの見つけてきましたね。神田正輝さん、まさか当時の聖子ちゃんの旦那さんに。そうなんですよ。まあ、もう別れてましたけどね。あ、もう別れてましたか。もちろんもちろん、そんな話は一切できませんでした。
カツラの話もできますでは、現代表のムツポさん、そう、バイジャクさんね、バイジャクさんですね、はい、まあ、ラと、まあ、共演された、はい、NHK ドラマだったわけですけれども、はい、ありましたね、はい、まあ、この頃、まあ、そういうテレビの、まあ、業界にもなった全然僕これ初めて、はい、そのいわゆる外部出演というか、はい、テレビをやったのがこれだったんですよ。あ、でこれもう本当初めてで申し訳ないんですけども、結構ないい役でして、はあ、どんな役回りになるんでしょうか。ね、まあ、神田正輝さんがリストラされて職業訓練校に行ったら、そうバイジャクさんが出てて、でだから職業訓練校に僕もいたわけですよ。うん、で大学を卒業して、まあまあ、フリーターみたいな感じで、はい、ブラブラしてて手に職をつけようっていうんで職業訓練校に行ったところで知り合った何人かのメンバーの一人だったわけです。だから役としてはすごい良かったんですよ。ですよね。今くしゃみが聞こえましたね。ただ片節の方のスタッフがくしゃみをしてました。ちょっと寒いじゃないですか、大丈夫ですか。あ、冷暖房勝手に知ってもらって結構ですので、そうだから結構いい役だったんですよ。はは、で、神田さんとはね、はい、あの横浜で撮影した時もあって、はい、その後中華料理連れてってもらったりとか、うん、結構神田さんいい人ですよ。やっぱり思ってもらうといい人っていうわけないんですけど、すごく楽しい撮影でした。やっぱり初めてとにかくテレビに出たので、うんうん、まあこうカメラありますけど、ね、はい、もっとでっかいカメラがあるわけですよ、はい、どこ撮ってるか分かんないんですよ。はい、1カメ2カメ的な問題。いやいや、ワンキャメだったんですけど、ドラマですよ、ね、だから絞ってるから、だから5人ぐらいいてもここしか撮ってないとかいろいろあるじゃないですか。そういうのが本当に最初飲み込めなくて、はい、中島さんそこいいですよいなくてとか言われてあ、映ってないんですかとか思って早く言ってよとか思ったりとか、いらない役さんしてるわけですね。そうそう、だからこう芝居してる時にこうそこ映ってませんからみたいな、そういうのがなかなか最初分かんなくて、あ、本当にね、いい勉強になりました。あれはやっぱ舞台と全然違う。全然違います。だから画角にどう映るかっていうのが全てだから、本当に変な話、身長差って役者はあるじゃないですか。そういうのも全然普通に当たり前に補正して撮るわけですよ、うんうん、絵に映りいいように、はい、台に乗るのが当たり前だし、接種こっちがちょっとこう下がるのが当たり前だし、うん、そんなの本当舞台じゃ全くないじゃないですか。あれは本当にいい勉強になりますよ。あとこれビールこうで飲みながら喋るじゃないですか、はい、いるでしょ、はい、それをちゃんと記録してる人がいて、あ、もう一回やるときに足すんですね、微妙にね。はい、居酒屋のシーンがあったんですよ、うん、そういうのとかね、ああ、本当スタッフさん大変だって、テレビに映ってるところってここしかないんだけど、はい、そこにその他には何十人も働いてるわけですよね、うんうん、すごいですよ。ここ今僕らが2人しかいないけど、はい、すごいですね。テレビの、ね、ドラマの撮影大変だと。時を巻くのも NHK ですので、はい、ね、もちろん、まあ、地元の福井だったり、まあ、日本中そうなん、放映されたと思うんですけども、そうなんですよ、はい、まあ、反響っていかがでしたか。まあ、これまでの舞台の反響とはまた別の、ただまあ、はい、これ一回ごっきりなんですよ、うん、単発のドラマ、うん、だからこれなんか連続もので、まあ3回とか4回やったら違うと思うんですけど、1回だけだから、うん、なんかその、なんだろうな、見た人はおーって言うんですけど、はい、なんか意外と僕が思ったより反響はなかったんですよね、まあ、たまたま見れた人が少なかったっていう。そうなんですよ。だから今みたいにそのハードディスク取っといてとか DVD に取って送るとかそういう感じの VHS ですから。ですよね。 VHS にダビングして送るのもちょっとなんかちょっと厚かましいというか、なんかね、わざわざやっちゃいましたみたいな、見ろよみたいな感じで、うんうん、だからね、まあ、僕が思ったよりはなんかあれみたいな感じなんですよ、うん、ちょっとこんないい役なのに。その後再放送とかってないんですか。まあこれね、秋に撮ったんですよ、はい、で芸術祭参加作品だったんですよ。ほうほうほう、ね、監督としては、まあ、ここで声をちっちゃくしても意味がないんですけど、はい、監督としては NHK としては、はい、これで芸術祭を狙って撮って、あ、
人はボンとそのねディレクターさん売り出そうみたいな感じがあったらしいんですけど、意外とですね、はい、撮ってみたら反響が薄くてですね、あっていうこともあって再放送はね特になかったらしいんですよ。テーマがリストラって結構重い問題ですもんね。だからデビューのドラマだったんですけど、はい、僕もそれ以来一度も見たことないんですよ。一応あのうちにはもちろん映像は残ってますけど、はいはい、僕も見直してないんですよ。まあ、まあ、まあこんな感じで、まあ、テレビドラマデビューを、はい、初めて、はい、そうなんです。それがこれが、まあ、まさにデビューです。はい、ですけども、まあ、その後、まあ、そういう舞台中継的なもの以外に、はい、そういうテレビっていかがでしょうか。ないですね。ああ、ね、ずーっとなくて、はい、もうごくごく最近ですけども、はい、これも NHK なんですけど、はい、ドクター G ってあるんですけど、なんか名前だけ聞いたことあるんですけども、医療の現場にいる人が、はい、例えばこう突然こう具合が悪くなった人を診断していくわけですよ。うん、でこれが結局何の症状なのかと突き当てていく、はい、ドキュメンタリーみたいなとで再現部位があるんですよ、はい、その再現部位にあの前者のメンバー何人出てるんですよ。で僕が出たのは黒大内雅子っていう女優と2人で、はい、何の病気か忘れましたけど出ました病人役で、はい、あの奥さんが病気でそれを心配する旦那の役で、はい、すいません座ってみました。でそれがドクター G が久しぶりでしたね、うん、でその後さっき言ったように、はい、あの映画の話がいくつかありまして、はい、映画にもこれから封切りの1月5月のやつに出てます。その映画の方はまだタイトルはまだ出さない方がいい感じ。いやいやもうさっきも言っちゃいましたけど、ね、はい、あそうかそうかそうか、あの1月がマエストロで、マエストロで、でもこれはね、まああのまあ、酔っ払ってきたから言うわけじゃないですけど、まあはい、まあ、ほとんど本当にどこに出てるか探すの難しいかなっていうぐらい、過去の部分 で、はい、あの主役にした俊幸さんで、はい、あの指揮者がすごい有名だったあの楽団が一回亡くなるんですよ、はい、それを再建する話なんですけど、そこに謎の指揮者が現れて、それが西田敏行さんで、はい、再建していくんですけども、はい、その若かりし頃の場面があるわけですよ、はい、過去のシーン、過去のそこに、まああのまあ、僕さっきトロンボーンやってたでしょ、はい、中高とでオーディションを受けまして、はい、でまあじゃあそういうシーンがあるからじゃあ出ようかって出たんですけど、はい、まあどんだけ映るか分かんないです。あまだ編集後のものは僕ね、あの死者とか見てないんで知りません。あ映ってないかもしれないです。いちょっと喋ったシーンはあるんですけど喋ってないかもしれないです。それは分かんないです。それが1月です。見てのお楽しみで、はい、それが1月です。で5月の16日だったのかな、だから僕らも国立劇場で毎年5月は公演してるんですよ、はい、その最中に、さっき言った井上聡さん原作の陶芸家花だよりっていうのを、はい、駆け込み女と駆け出し男っていう名前で、はい、やるんですよ、はい、それが5月の16日ふみりで、それはね僕は試写見に行ってないですけども、見に行ったマネージャーとかまあ映ってました。はははいい映り方してました。まあ一番目です。どんな役柄？戸田恵梨香だ。思い出した戸田恵梨香さんだ。さっき戸田中子っていうのは女優ですけど、の戸田直子とかいろいろ言ってましたけども、はい、戸田恵梨香。戸田恵梨香さん。恵梨香さん。はい。はい、主役が大泉洋さん、はい、で、その戸田恵梨香さんと満島ひかりさん。がメインなんですけども、あの戸田恵梨香さんがやってる役の、まあね、鉄練りの女房という役で、はい、まあ、あの火事場なんていうか製鉄というか刀というか鉄を作る職人なんですよ。はあ、そこの職人頭みたいな感じで、ああ結構いい近くで、はい、一緒に鉄を作ってるんで、まあ映ってはいると思うんですが、でろくでもない、あのこの話はね、はい、あの陶芸人花だよりっていうのが原作なんですけど、陶芸寺っていうのは鎌倉にあるんですけども、はい、女の人が旦那と別れたい時に駆け込むお寺なんですよ、うんうんうん、知ってました？それはなんかいつ言おうかと思って、それしか知らないので、ね、だから唯一、ほらあの当時は歴史はすごい古いお寺なんですけど、うん、
男からリエンツはできるんだけど、女からのリエンツはできないから、はい、そこに駆け込むしかないですよね。で駆け込むことができたらリエンに、行くこう手続きを踏んでいくことができるっていう話なんですよね。ははで、戸田恵梨香さんの役の人は旦那がろくでもないやつで、うん、酒は飲むし女は買うしで、でも統計人に駆け込むんですけども、うん、でもやっぱり職人の頭っていうかその家の要の人が駆け込むから、職人頭としては奥さん戻ってきてくださるよとかいうシーンがありまして、うん、でその情けない旦那が武田信二さん、だから そういうシーンとかに出てます、はあ、それはなんか映ってたらしいです。カットはされてないらしいです、うん、そこは出てますの、ね、で、うん、ぜひ見てください。出てます、はい、よろしくお願いします。注目作品ですね。なんか大泉洋さん、ね、前に発表スタイルとかでも試合のね、されて、はい、聞けば聞くほどなんかね、なんかこれ食べていいですよね。あもう皆さんの身近で活躍されてはいるわけですけれども、はい、まあ、ここら辺でですね、はい、一度ちょっと、まあ、今現在の生活ぶりというか、まあ、どんな暮らしを送っておられるか、いろいろ聞いていきたいと思います。はい、生活ぶりですか、はい、まあ、今、お住まいは東京で、はい、東京です。はい、まあ、先ほど聞きました奥様と、あとお子様も、はい、お一人、娘が一人、高校2年生です。高な年頃で。ですね。今、そういうなんか家の中での配役というのはどんな感じに。いや、これがね、はい、僕の商売は、はい、あんまりうちにいないじゃないですか。うん、で地方に行ったら一月いないし、はい、旅に行ったら2ヶ月ぐらいいないし。はい、だからまあそのおかげで嫁さんとも娘ともまあ良好だと思いますけどね。あ、なんかほらパパ臭いとか、あ、まあ、臭いは言われるかもしれないですけどパパと同じ洗濯するの嫌だとか、はい、そういうのはないみたいですよ。ないですか。でそういうのはもし娘がそんなこと言ったら私が許さないって奥さん言ってるし、うんうんうん、ありがとうって思いながら、なんとか恵まれた家庭に生まれるわけですね。理想的な家庭に、結婚してました。あ、僕も結婚してるんですけども、子供がいないので。あ、そうですか。はい、なんか本当にママ、ただなんか自分に娘がいたらなんかね、なんかいろいろ心配するだろうなって。いやー、やっぱそれは心配ですよね、やっぱり、うん、高校2年生でしょ。いや、僕は高校の時はまあ本当にさっき言ったように、そうですよね、何交換日記やってたぐらいだから、まあ、交換日記以上のこともされたかもしれませんけども。いや、これがね、してないんですよ、僕ね、真面目なんですよ。そうなんですか。いや、真面目なのか、その場がなかったのかもう、ほんとね、東京に来てからいろいろと経験を積み重ねておりますので。だからそういうことを思うとね、やっぱりなんかやっぱ高校ぐらいってね、一番男も女もからね、そういうの興味津々だし。そうですね。なんかそういう意味ではちょっとまあ怖いような気もするんですけど、はい、まあ人並みに経験してくれればいいだろうと思ってますけどね、娘もね。まあそうですね、うん、なんか全く何もないっていうのもなんか、突然パパ子供できちゃったとかいうのは困ると思うんですけどまあ普通にしてくれてればいいかなと僕は思ってますけど、ね、はい。なんかそういう気配とかって何ですか。そういう娘さんが誰か、まあ、同級生がそういう友達と付き合ってパパ彼氏みたいな感じで連れてきたっていう。なんかね、それね、うちの娘も頭がいいのかどうかわかんないんですけど、はい、なんかね、わかんないんですよね。わからないようにしてると。いやー、うちの嫁さんは結構そういうの鋭いはずだから、はい、もしそんな娘に変化があったら絶対私がわかるって言うんだけど、うん、でもね、いまだに娘はタイミングよく僕に甘えてくるし、はあ、うん、まあ、こんなこと言うと、もし娘の知り合いが見たら怒るかもしれないけど、はい、風呂上がりに、はい、平気で裸で歩いてるし、あ、髪の毛びしょびしょのまま上がってきて、髪の毛乾かしてるとか言って、たまにこう髪の毛乾かしたりすることもあるし、そういう意味ではね、高校2年生の娘にしちゃ、意外と男親に懐いてる、うんうん、風を演じてるのかもしれないけど、安心させるのかもしれないけど、これがある時突然
パパに裸見せるの嫌だとか言い始めたらなかったかもしれないですけど、そこもあえてそういうのがあってもそういうのを感じさせないのかもしれないですね。まあ、これもね、もう二親がね、まあ、俳優なんで、これもう何とも。まあでもうちも家族みんな風呂上がり裸だからね。うん。まあ文化としてね、いいのかもしれないですよね。でもまあお父さん妙に尽きると言いますか。そうそう、なんかまあ今のところなんか可愛い娘で、うんうん、います。そんな感じですね。何よりでございます。まあ、普段まあ、なかなか少ないと思うんですけども、家でゆっくりされるお休みの日とかって、まあ、どんな感じで過ごしてあるんでしょうか。うちで？はい。めちゃめちゃただの食いたらです。寝て起きて、ビール、あ、最近ノンアルコールビールを買ってあるんですよ。冷蔵庫に。なんでまた？いや、あの、昼間から赤い顔してるのも恥ずかしいなと思って。気分だけでも、そうそう、ビールノンアルコールビール飲んで、はい、ダーッとしてたりとか、まあでもあの一応役者なんで、はい、次の芝居の台本チョロチョロって読んだりとか、でもね、ほんとデブ症で、あ、外に出ないんですよ。休みの日はあまり動きたくないみたいな。コンビニ行くのもめんどくさいみたいな。あ、だからね、ほんとそれはうちの嫁さんも一緒で、はい、似たもん同士でよかったねって言ってるんですけど、あのアウトドアとか、あの休みのたんびにどっか行く人いるじゃないですか、登山とか、信じられないですよ。確かに、もうしょうがなくても食料ないから声優に買い物に行くだけで、もううちは本当グータラ、唯一二人で、あ、たまには行きたいねっていうのはディズニーランド、あればっかしは、まあ、まあ娘が中学校にいる間ぐらいまでは年に1回ぐらいって言ってましたからね、行って泊まって帰ってきて、それだけですね、唯一。温泉行ったこともなければ、ドライブとか、そういうの一切ないですから、普段は旅行ですもんね、まあ、うちら夫婦はね、僕はね、もう嫁さんやめちゃったからね、はい、僕はもうしょっちゅうあちこち行ってますから、だから、まあ、外出たくないでしょ、イラーとしてます、すごいつまんないし、でもね、一頃ね、はい、さっき、趣味の時に言ってるんですよね。凝って、はい、凝り固まってこうやって、すぐ飽きるって言ったじゃないですか、はい、あの趣味に木工って書いてある、木工って書いてありませんでした、はい、バッスン出しました、木工ですね、でしょ、木工、あれね、東急ハンズで木、桜の木を買ってきて切って、彫刻刀で彫って銅蘭を入れる箱を作ったんですよ、銅蘭、はあはあ、化粧、いわゆるパレットって言うんですけど、はいはいはい、そうで、普通はこの丸っこいのに入ってるのを使って、はい、まあ、それでいいんですよ、自分のこう1個のこうパレットを作って、そこに自分の使う肌色とか白とか青とか赤とかいろんなのを入れるわけですよ、はい、でそれを自分で掘って作って、内側ニスを塗って外側はきれいにサンドペーパーをかけて漆を塗ったんですよ。そこまでされたんですか。そこまでやるんですよ。拭き漆って言って、あの本格的なそのあのヘラでこう黒いのを塗ったりじゃなくて、はい、生漆をこうペーパーでこう擦り込んでいく、はい、それを20回ぐらいやるんですよ。すると綺麗な光沢が出るんですよ、はい、それを作ったりしました。そういうのは趣味で、あのまだ子供ができる前に前の嫁さんで今の嫁さんと前のうちに住んでる時に趣味で作ったりしてました。それがね、漆ってね、うんこ臭いんですよね。ああ、ねえ、なんか独特の匂いですね。独特だ。もう嫁さんには臭い、なんかうんこみたいとか言われて、だからもうその、あの作りながら、でもそれもそれを4つぐらい作って自分のブームは去って今はもう何もやってませんけど、まあ、代表プロビューに書いてるけども、なんかもう何十年もやってない。でも木工は好きなんですよ。こういうね、あの技術系が好きなんですよ。旋盤で削ったりとか、だからあの今でもあの和風総本家とかやるの大好きなんですよね。はあ、でもね、今その時に作ったパレットって今でも僕は作ってます、使ってますし、あの僕の後輩にもあげたりして、なんかよ自分の嫁さんの、はい、で、高橋雄一郎っていう、その前に今歌舞伎に行っちゃったあの宮城純一とかいたんですけど、それに作って高橋雄一郎、この4つ作って、はい、終わったんです、僕のブームで。でも未だにそれを僕は使ってますから、今度逆転にした時に見せたら見てください。お願いします。
そんな感じでね、はい、今ちょうどうちに行く時は趣味をね、はい、つながりよく、今度見に行くって話が出たんですけども、マネージャーさん、ぜひここに一瞬カメラを向けていただければ。OK でしょうか。はい、今、ね、この白鸚、はい、まあ、今全身座上げてプッシュされておられる、はいはい、お芝居なんですけれども、はい、まあ、今このですね、まあ、準主役と、言ったらいいでしょうか、はい、中山康部、はい、まあ、世間的には何か堀部康部、そう、後の堀部康部ですね、分かりやすいと思うんですけども、はい、一旦取り出していただきまして、まあ、その役柄で全国を巡っておられるというわけでして、はいはい、紹介の文章ね、なんかあるんですか、はい、ね、まあ、まあ一瞬見せますけども、はい、満開の桜の下で出会った男と女、頭をやりながら一刀流の剣豪である、丹下天然と上杉家江戸家老の娘千春、やがて結ばれた二人だったが、天然は妻の名誉を守るために片腕を失い、家も断絶する、運の観念という、はい、内容でございまして、まあ、その後、まあ、いろいろ活躍されるという内容でございますね。そうですね。はい、これは、今年も来年も、うん、はい、もう、もう2月に1回大阪でやってますし、はい、で9月は名古屋でやってますし、はい、で11月に東京でやって、来年の1月に京都の南座でやると、はい、はい、それで一組です、はい、うん、これはここまで演じてこられていかがでしょうか、その反響といいますか。いや、これね、結構男がなるんですよ。あ、はい、これね、これ見たことありますか、あの昔の映画とか。これも数々、ね、舞台が、ね、そうそう、舞台もいっぱいやってますし、はい、昔の映画だとあの市川雷蔵さんが主役をやって、はい、で僕がやる中山休みは勝新太郎さんがやってるんですよ。なそうです。で古い時代ので、最近だと NHK でやってるんですよ、うん、はい、山本浩二さんがやってるんですよ、はい、でそれを見、実はそれを見て、はい、2年前に NHK でやったのを見て、これ全身座で舞台化しようよって言ったのが始まりなんですよ。そうなんですか、はい、で大阪の営業所、あの制作部の人がジェームス・ミキサーと言ってこれやらせてくれって言ったら、ジェームスさんも、まあ、もともとジェームス先生とジェームスさんの付き合いがあるんでね、はい、でいいよって快く返事してくれて、じゃあ演出も俺がやるっていうんで、ジェームス・ミキ作演出で白鸚をやってるわけです。ははそうなんです。でこの話していいですか。お願いします。これチラシ見ていいですか。はい、はい、ちっちゃいの、これ真ん中のこの人、左腕がないんですよ。これあのよく丹下左膳って知ってますか。はい、丹下左膳と間違えると、これ主役が丹下天膳なんですよ。で丹下左膳っていうのはさらに片目もなくて、時代劇のヒーローなんですけど、それはもうこの丹下天膳をモデルにして作ったとも言われてるんですが。そうなんですか。まあ、丹下天膳自体も架空ですが、丹下左膳はもちろん架空ですね。うん、左腕切られてる、なんで左腕切られてるかっていうと、奥さんとのちょっといろいろ、奥さんがいろいろ事件を、まあ、起こしたというか起こされたというか、はい、不幸な目にあって、それが原因で左腕を切られてしまうわけなんですが、もともと身分はこの丹下天膳さんは旗本ですから、はい、旗本っていうのは江戸幕府の直轄の武士ですから、うん、身分はものすごい高いわけですよ。ですね。ところが左腕を切られたばっかしに浪人になってしまう、うん、でこの僕がいる中山康兵衛っていうのは、まあ、後の堀部康兵衛ですけども、もともとはあの越後の柴田、新潟県の出身なんですよ、ね、はい、で新潟から出てきて江戸で浪人をしてるわけです。で堀内道場という道場でこの二人は知り合って親友なわけです。この丹下天膳と中山康兵衛。ところがこっちはさっき言ったように旗本ですから、身分はものすごい高くて、こっちはただの浪人ですからこんな低いんですよ、うん、ところがさっき言ったように左手を切られてしまったから、丹下天膳は旗本じゃなくて浪人になっちゃって、二人とも浪人になっちゃう、うん、でその後に起きたのが高田馬場の決闘って知ってます？名前だけですね。ここは高田馬場の決闘っていうのがあって、この 中山康兵衛のおじが決闘するんですよね、高田馬場で。その時に康兵衛が駆けつけて相手を切り倒して一躍有名人になるわけですよ、はい、
でそれがすごい広大になってて、中山康兵衛が16人切りとかなんかむちゃくちゃ言ってるんですけど、実際はまあ史実をこう調べていくと3人しか切ってないんですけど、まあとにかくその事件でこの中山康兵衛が江戸の超有名人になったことは間違いないんですよ。スーパーヒーローですから。でそれがきっかけで赤穂の堀部家に婿養子に行くわけですよ。で堀部康兵衛になるんです。で堀部康兵衛になったら急に堀部家のに仕官するわけですから、はい、浅野家に仕官するわけですから、もう400戸の国土になるから、もう小藩としてはすごい大きな、まあ、でもあのだから天禅はその時応仁ですから急に身分が逆転するわけですよ。ところがその後にあったのが忠臣蔵なんです。人情松の廊下で匠の神が吉良幸助ですけど切っちゃって浅野家没落ですよ、はい、ということは結局安兵衛もまた浪人になってしまう、うん、でさらに運の悪いことにこの丹下天禅は吉良幸助之助の用心棒になるわけですよ。この安兵衛が付け狙う吉良幸助之助の用心棒ってことは二人は当然敵味方になるんですよ、うん、っていうふうに時代にこうもてあそばれる二人なんですけども、最終的には安兵衛は歴史の通り討ち入りするわけです、はい、ということはこの2人の間に何があったかというと、そういうことがあるわけですよね。だからそれは悲劇なんですけども、その悲劇というか、まあ、侍が武士が武士として自分の結末をどうつけるかっていうところがこの芝居の眼目でして、はい、そこに見に来た男の人は泣いて帰ってくれるんですね。だから2月も大阪、9月の名古屋、本当に男性客にすごい評判でして、はい、だからちょっと男性見に来てくださいよ。ぜひ参りたいと思います、ね、みんなが泣いたらこっちの勝ちですから、はい、でもう一つ言いますとね、この前者の代表中村梅之助、昔の遠山の金さんテレビねとか電子取物帳のよよよいで有名な梅之助ですけど、この梅之助さんが吉良幸助之助をやるわけですよ。で幸助之助は基本的にはもうどんなドラマでも大体悪役、憎まれ役ですけども、うん、今回の梅之助さんはちょっと違う、ジェームス・ミキさんがやっぱり吉良幸助之助も武士の一人であるという英訳家として、うん、やっぱり吉良は吉良なりに自分の人生の結末をどうつけるかっていうことを考えてたんだっていうところが、そういう視線から描くのがジェームス・ミキさんの脚本の特徴でもあるんですね、うん、だから見どころはたくさんあるんですけれども、まあこの夫婦の間の情愛、それから男同士の友情で、やっぱり吉良幸助之助がどういう武士としての決着をつけたかっていう、いろんな角度から見ることができるのがこの白鸚記なので、皆さんぜひ見に来てください。お待ちしております。お待ちしてますという話です。でございますね、はい、いやありがとうございます。まあ、そんな感じで本当になんかこの白鸚記、来年の1月10日から19日までですね、はい、京都南座で、はいはい、公演されますので、ぜひぜひ、皆様いらしてくださいませ。お待ちしております、はい、いやそんな感じで、はいはい、延々と1時間半ぐらいでしょうか、今回喋らせていただきました。今9時ですね。あ、そうですね、かなり長くなりましたが、でもまあこんな感じで、はい、普段聞けないお話もいっぱいあったことだろうと思います、ちょうど年明けですので、はい、また来年ちょっと、はい、改めてゲストとしてお越しいただければありがたい限りですが、ありがとうございます、はい、そんなに何回も呼んでいただいていいんですか。そんな面白い話もできませんか。いえいえ、なんか、まあ、こんな感じでやっぱりなんかね、まあ、普段周りの、ね、ファンの方が普段聞けない話っていうのをお届けするのがこの中条隣り合わの使命でございますので、まあまあまあまた皆さん、次の回も、ね、期待してくださいませ。では、今回の後編終了でございます。ありがとうございます。ありがとうございました。